私の JBN 芸能界テインメントワールドチャンネルへようこそ。桜井翔、4人の思い背負って日本縦断。ライブフィルム全国公開で弾丸ツアー。アイドルグループ、嵐のライブフィルム嵐アニバーサリーツアー 5×20 フィルムレコードオブメモリーズの全国公開初日となった26日、メンバーの桜井翔が、上映劇場の中で国内最北端となる北海道旭川市、シネプレックス旭川と最南端の沖縄県那覇市シネマ Q で行われた舞台挨拶に堤幸彦監督と共に登壇した。外は雪が降り注ぐ北海道旭川の劇場に桜井が登場すると、客席からは驚きの声と悲鳴にも近い反応が起こり、桜井は久しぶりの大歓声ですね、ありがとうございますと一言。この日のイベントは全国198館で実施されたライブビューイングで中継で約13万5千人が同時視聴しており、本日これ公開初日の一発目の上映ですよね。旭川の皆さん、そして全国でもご覧になられてますもんね。朝早くから足を運んでくださりありがとうございますと感謝を述べた。嵐の20周年ツアー嵐アニバーサリーツアー 5×20 の最中に行われた映画撮影のための限定ライブを記録した本作。ツアーの初日も北海道の札幌公演だったという桜井は、新千歳空港から会場に向かうまでの景色を未だに忘れられなくて、今思い出すだけで手汗をかいてしまいますけど、すごい緊張してましたね。でも札幌で最初の公演をすることが多くて5人ともそわそわしたり緊張したりするのが初日ですかねと振り返った。またこの日は全国の皆さんと場所を超えて同じ時間を共有したいという桜井の思いを受け、各ライブビューイング中継会場からツイッターに投稿された声に応えていくライブトーク企画も実施。会場はマイナス2度の外気温を吹き飛ばす暖かな雰囲気にくるまれた。雪の旭川を後にした桜井一行は最南端のシネマ Q に弾丸移動。総移動距離約 5000km、旭川と那覇の気温差24度という弾丸ツアーをこなした桜井だが、朝に続いてまたお前通って空気だったらどうしようかと思っていたんですけど、笑。足を運んでくださりありがとうございますと元気いっぱいに挨拶。一方の堤監督は60歳を超えているのでちょっとダメかも、笑、と少し疲れ気味。そんな堤監督は、膨大な映像記録を前に5人の表情と人間性を切り取ることに注力をしたと本作へのこだわりを告白。ちょっとしたとこで触れ合う方とか、目線のやり取りとか、これはまさに嵐の人間性ですねと明かすと、桜井は会場やライブ DVD では見られない瞬間を切り取ってもらえたので、それは本当に宝物ですねと喜びをにじませた。そして今日は王の、ち、の誕生日で、昨日の夜からメンバーみんなでおめでとう。ってやり取りがあって、翔ちゃん、舞台挨拶、よろしくねなんて大野さんから言われたりとか、今日は僕一人で申し訳ないですけど、4人の思いも背負ってきているつもりではあります。みんな見守ってくれてますとメンバーとのエピソードを披露した桜井。最後に記念すべき全国公開日と同時に大野さんの41歳の誕生日なので、そんな日にこんな機会をいただいたことを嬉しく思っています。およそ3時間、この大きなスクリーンと素晴らしい音響で楽しんでいただきたいですと改めて感謝を述べ、弾丸ツアーの幕を閉じた。私のビデオを見てくれてありがとう。最新のビデオを受け取るために私のチャンネルを購読してください。